ハルト・シュラ、メンタルスケッチモディファイド。新章の灰色鋼から、あけびの鶴は雲に絡まり、野原のやぶや腐食の湿地、一面の一面の天国模様。正午の感覚よりも刺激、琥珀のかけらが注ぐとき、怒りの苦さ、また青さ。四月の奇想の光の底を、椿し歯ぎしり行き来する。俺は一人の修羅なのだ。風景は涙に揺すれ、砕ける雲の目地を限り、霊老の天の海には聖針の風が行き交い、チプレス春の一列、黒々とエーテルを吸い、その暗い足並みからは天山の雪の量さえ光るのに。かげろうの波と白い変光、誠の言葉は失われ、雲はちぎれて空を飛ぶ。輝きの四月の底を、歯ぎしり燃えて行き来する。俺は一人の修羅なのだ。玉髄の雲が流れて、どこでなくその春の音。日輪青くかげろえば、修羅は樹林に交響し、落ち入りくらむ天の湾から、黒い木の群落が伸び、その枝は悲しく茂り、すべて二重の風景を、草心の森の梢からひらめいて飛び立つカラス。奇想いよいよ澄み渡り、ヒノキも神と天に立つ頃、草地の金を過ぎてくるもの、ことなく人の形のもの、ケラをまとい俺を見るその農夫。本当に俺が見えるのか。まばゆい危険の海の底に、悲しみは青々深く、チプレス静かに揺すれ、鳥はまた青空を切る。誠の言葉はここになく、修羅の涙は土に。新しく空に息つけば、ほの字録肺は縮まり、この体空の微塵に散らばれ、イチョウの梢また光り、チプレス、いよいよ黒く雲の火花は降り注ぐ。